木持ってくる。いいよ。ここ熱いの落ちてるから気をつけて。熱いの。ここ下。白いの熱いってこと。なんで水入れる？ビー玉があるよ。どこ？風にあげようと思ったんです。カニにビー玉あると思ったら。あ、気をつけて。熱いよ。いや、靴だったら大丈夫じゃない。ちょっと切っちゃった。全然痛くないと思う。お菓子って何ある？そう食べてるよ。タオル。どこ？タオルで拭いて。川で手洗ってタオルで拭いて。川の水、あそこに洗えば？いいよ。川でいいよ。やだ。いいよ。じゃあ好きにしな。タオルはどれ？タオル持ってきな。これ？あれがいい。じゃあ1個ちょうだい。カステラ。カステラもあるの？2人で分けんだよ。
なあそこの水使ってる。うん。川の水は見えないゴミがあるからダメなんだ。うん。火が少なくなってきた。うん。火が消えたら持ってみたいね。危ないから気をつけて。持ってったらカニって何月に出やすい？カニって夏に出やすいの？そう。今春だから出にくいの？終わった。もうこれ意味ないね。